はい、こんにちは。医科学修士のタクです。いつも動画を見ていただきありがとうございます。今日もね、医療事故ニュースについてちょっとね、公平なね立場からちょっと見ていこうと思います。よろしくお願いします。今日のね、ニュース記事は長崎新聞になります。ぜひねこちらの、記事をね皆さん見てくださいね。はい、ということでまあね、前置きはこれぐらいにしてちょっとやっていきます。で、これ12月1日かな、まあ比較的新しいですね。何があったかというと、このタイトルにも書いてる通り、予防接種で使用済み針、これなんていうの、大村っていうの、これちょっとね読み方わからないですけど、大村の民間医療機関って書いてるんですけど、まあね、このここの、まあ、市がちょっと読み方違ったら悪いんですけど、ここの市がね、まあ、医師会に委託しているインフルエンザの、ね、予防接種で、4歳男児に、ね、誤って、ね、使用済みの注射器を刺す事故が発生したと発表したと。まあ、これどういうことかというと、なんだろう、インフルエンザの予防接種でね、誤ってその、なんだろう、針をね使い回したってことでしょう。で、まあ、男児にね、健康被害は確認されてないと言うと。いやいや、健康被害が確認されてないと言うって、これ誰が言ってんのって話ですね。これがね、医療サイドが言ってたらね、ちょっとね、頭悪いですね。なんでかというと、このね、例えばこれが、このね、医療事故で針を例えばね、間違って刺しちゃったとかいう場合、それがね、今の時点で、なんだろう、被害はないとか、言うのは言えるんですよ。今の時点でないで。だけど、それがね、その後、何年もしてね、なんか起こっちゃったりすることももちろんあるわけで、健康被害ないってね、確認されてないっていうのはね、そこでまあ、今の時点でっていうのがないと、これはダメですね。これがね、記事書いてる長崎新聞がね、間違えてるのがね、この医療機関がね、確認されてないって断言してるのかちょっと分かんないですけど、まあ断言はできないですね。こういうね、針刺し事故っていうのはね、長期のスパンで見ていかないといけないものになります。まあね、これが たまたまそのここに書いてるけど、まあ兄弟ですね。男児と、あと妹、姉か、になってて、まあ、兄弟だから、もうそのままね、例えば、こう、姉のね、感染症検査をしたが陰性だったって書いてるじゃないですか。だから、そういうことできるわけなんですけど、これ他人だった場合どうなのっていう話になるじゃないですか。その、最初に、その、インフルを注射した人が他人だったらね、いや、俺とか私、検査嫌とか言うじゃないですか。別にそれする、なんだろう、その任意でお願いしないといけないわけで、嫌っていう人も中にはいるかもしれないです。なんで、これ、兄弟間だからね、こんなこと簡単に言ってね、今、健康被害ないって言えるけど、これ他人だった場合、どうするのって話で、まあ、兄弟でも良くないんですよ、こういうことあったら。だから、ちょっと田舎なんで、ちょっと緩いんかもしれないですけど、ちょっとね、もっと考えた方がいいですね、この民間の医療機関は。田舎だからね、いいかってね、こうね、もう健康被害はね、確認されてない、はい、終わり、みたいなね、そんなね、ノリだったらダメですよ。これ、まあ、記事書く人がそういう感じで書いてるのか知らないですけど、まあ、医療機関がそう言ってるのか知らないですけど、こういうのって、結構重大でね、本当に、まあ、兄弟で、妹、姉が感染症ないから、大丈夫だろう、これあくまでだろうだからね、もしかして何かあるかもしれないし、分からないことがいっぱいあるわけで、本当にね、こういうね、針をね、間違って刺しちゃうっていうのは、非常にね、簡単なミスなんだけど、やってはいけないことです。これマジの話です。僕ね、FX のね、動画結構ふざけてたことを言ってるんだけど、これね、マジの話です。こういうことしちゃダメですね。こういうことあるようなね、本当に医療機関失格ですね。これ基本的なことがわからないっていうのはね、論外ですからね。論外っていうのは、なんだろう。例えばね、例えばなんかこう、あるじゃないですか、なんでもいいけど、例えばね、トラックの配送、運搬業者がね、
あの車の免許持ってないっていうのと一緒じゃないですかあのぶっちゃけ言うと本当トラック の, あの運転とか配送の会社がね、あのなんかね運転免許持ってないとかね、あのアルコール飲酒してねトラック運転してるとかね、あのなんだろう、交通違反をね繰り返してるとかいうのと、まあ、同じようなレベルなんですよ。あのなんでこれねもう本当に防げるようなね基礎的なことはねやっちゃダメですこんなこと言ったら本当にあのいやそれ当たり前じゃんって言われるかもしれないですけど、あの運送業者がねあの本当にあの飲酒してね、うん、運転するのと似たようなもんですよ。レベル的にはそういうことやらないですよ普通。だからこういうことはねあの本当に田舎だからねあのそれで終わっちゃうんじゃなくてちゃんとねしないといけないと思います。ここにね、どうかはね医療機関にね事故防止の研修を徹底することを要請してるとか書いてるんですけど、いやいやこれあの要請するようなレベルじゃなくてこれ当たり前のことですよ。こんなことあったらダメですからね当たり前のことができてないのにそれを要請するとか言ってどんだけレベル低いんだよってあの思っちゃいますね。まあ、相当レベル低いんでしょうね、この田舎なんでね。ということで、あこれ書いてるね、市子ども家庭課によるとね、どうかはなんとかって言ってるけど、このね、医療機関相当レベル低いですよ、はっきり言って。あのこんなね、なんか事故防止とか研修するとどころじゃなくて、こんな当たり前で知ってて、あの研修どころか、こんな知って実行してないといけないレベルの話なんで、あのこれ要請するだけじゃダメですね。徹底するよう要請するだけだったらダメです。はっきり言って、田舎です。この市は田舎なんかなって思っちゃいますね。これ当たり前の話。これプラスアルファ、じゃあ何するのって。どうしたら、そういう事故がね、ないようになるのって、こう、ちゃんとしとかないと。これ言うだけなんかダメですよ。本当に。ということで、まあ今日は、まあこの、使用済みのね、針を、ちゃんとね、処理してね、あのちゃんとしないといけないという、まあ、話をしました。まあこれをね機会に皆さんもねあの真剣にね医療機関選ぶときとかね、受診するときもね、本当にね何が正しくてね何がいいのかってねしっかり、考えてもらえればと思います。僕はあくまで中立の立場から意見言ってるんで、誰かにこう加担したりとかね、誰かの意見をね、鵜呑みしてるわけじゃない、鵜呑みしてね、意見を言ってるわけじゃないんで、ぜひ、中立の立場から意見言ってるってことで、よろしくお願いします。では最後にチャンネル登録といいねと、よろしくお願いします。ありがとうございました。